バトル。もう。準備万端だ、アドル。それじゃ、おっ始めるとしようぜ。ああ、ロンバルディア号が沈んでからここまで長いより短かったな。ようやく決着をつけることができそうだぜ。アドル、ロギ、流行る気持ちはわかりますが、最後に作戦を確認しましょう。そうだな。念のために段取りをおさらいしておくぜ。アドル、お前さんたちは作戦開始後、オケアノスの住処へ移動して待機。文献によると、海中にいるオケアノスは一定間隔で海上に姿を現すようじゃ。わしらは頃合いを見て、海上に現れた奴に総攻撃を始める。ある程度傷を負ったら、奴は住処へ退散していくはずじゃ。そして住処に戻ってきた奴を、俺たちで仕留めるというわけか。作戦といっても確かに単純なもんだな。リコッタも頑張る。オキアヌスは陸に上がれないとはいえ、何が起こるか分かりません。決して油断はしないでください。そうですね、皆さんに危険が及ばなければいいのですが。多少の危険は覚悟の上だ。これまでしんどい役目はお前たちに任せきりだったからな。せめてこれくらいのことは務めさせてください。おいおい、リヒト先生、足が子羊のように震えてるぜ。これは武者震いです。アドル、鳥は頼んだわよ。あなたなら大丈夫だと思うけど、無事に帰ってくるのよ。よし、それじゃあそろそろ始めるとしようぜ。アドル、ここはやっぱりお前さんが号令をかけてくれや。閉ざされたこの海を解放するぞ。よし、作戦開始じゃ。アドル、お前さんたちはすぐに奴の住処へ向かってくれ。そろそろアドルたちが住処に到着している頃だな。ええ、そのはずです。次に奴が浮上した時が決戦開始の合図ってことだ。みんな準備はいいか。
よし、攻撃開始じゃ。状況連絡状況連絡
今のは。
どうした？なんでもないかな。おめでとう。よかったね、島を出られることになって。聞いてくれ、ありがとうアドルさん。でもみんなのためにもアドルさんは島を出ることに集中してほしいな。確かに記憶は取り戻したいよ。なぜ私はこの時代にこうして生きているのか。その後、エタニア王国はどうなっちゃったのか。だけど、
ごめんね、イライラと気を使わせちゃって。お二人さん、こんなとこで何やってんだ。日の光が、なんだろう、お日様の中に。わかりました。王国上空に障壁を展開できるよう手配します。早急に国中の理術師たちを王都に招集して協議いたしましょう。サライ女王、オルガさん、あの山火事の一件を思い出しませんか。思えばいつもこうして3人で困難を乗り越えてきましたね。今回もきっとうまくいくはずです。何よりも私とダーナさんが何も決めずに座したままというわけには参りません。わかりました。それにしても毎度ながら題されたことばかり、よくも次々と思いつくものだ。さあ、ことは一刻を争います。大使の寺院も協力してください。まずは市民たちを避難させるためにあらゆる手段を尽くしましょう。
ライちゃん、来たよ。いよいよですね。予定通り障壁を展開してください。了解しました。各柱の技術士たちに通達して障壁の展開を開始しろ。見えないし聞こえない。何が起きたのかな。何かいるみたいだけど、一体どこから。この気配は何かいるみたいだけど、のせいだけじゃないね。どうなっているの。この気配は一体どこから。星々により落ちてしまいました。そして引き裂かれるようなこの地脈の乱れ、もはや手遅れかもしれません。世界はこのまま。そんなことない、きっとまだ間に合う。できることはあるはずだよ。
あなたは。え？いえ、失礼しました。私の名はアスティオス、光の精霊アスティオスと申します。私も終末の到来を望んではおりません。どうかこれを。粒子だったけど、ダーナ？ダーナ、そこにいるのか？この声はオルガちゃん。霧が、
一体何が起こったというのだ。霧が急に濃くなったと思ったらお前を見失ってしまったのだが。わからない。それより今はまずい。魔障壁が。ヒモロギが王宮を。だが王都があの様子ではもう一度でも星が落ちれば。止まったのか。そうみたい。でもこの光景は。始まったようだが、大いなる選択と淘汰の時代が。あなたはダーナ・イクルシア。王都の西にある禁忌の地、王家の谷を目指すがいい。貴様何者だ。ヤッカラボに一体何を。そこに巫女にも知らされていない大事の真実が眠っている。消えた。おい、アドル。見たか。今のはダーナの。まさか。おまるで水晶石の時と同じようにな。だが、なんだって今この場所で。ありがとう、アドルさん。でも、みんなのためにも
アドルさんは島を出ることに集中してほしいな。確かに記憶は取り戻したいよ。なぜ私はこの時代にこうして生きているのか。その後、エタニア王国はどうなっちゃったのか。だけど、魚が集まっているみたいだ。